はい、いつもありがとうございます。パーソナルブレイクで、異色の組み合わせですね。オプティックのリテール、はい、最近ちょこちょこ、はい、動き始めました。それとアベンジャーズのエンドゲームですね、ご依頼者トラウトさんです。はい、じゃあ、初めにこっちということで日曜日で、月曜日の12時にこちらアップされるようにしておきます。開封は今行います。はい、じゃあよろしくお願いします。オプティックのリテールです。はい、リテールボックス、シリアルとかあの、まあ、ちょっと出にくいんですけど、まあ、出にくいっていうか、まあホビーほどいっぱいは出ないです。種類もかなり限られてしまいますんで、その代わりチェッカーボードがあります。なのでまあどうなんでしょうね、20パックで4枚入り80枚入り、まあ、チェッカーボードでもね、ジャイオン君とかね、すごいプライスになってますけど、まあシリアルがない代わりにって思えばどうでしょう。はい、まあアメリカの方だと240-250ぐらいまで上がってくるんじゃないですかね。多分もうちょっといくんじゃないかなと思いますね。まあ、ホビーはねゴールドビニールとかありますけど、こっちはブラックがあるんじゃなかったっけな、確か。あの黒ですね、ブラック。一応ワンオーバンとかもちゃんとありますので悪くないですよ。封入形式はホビーに近いんじゃないかな、ルーキーの枚数とかね、と思います。ただあのルーキーの、ホロはだいたい箱1でちゃんと出ます。箱2の場合もあるし、その辺はホビーと遜色はほぼないですと思います。まだ店長もね3ケースぐらいかな見たの。でもサインとかもね、10箱ぐらい開けた人がチャールズ・バークリー2枚引いてたりとか、結構適当っぽいような、感じです。よいしょ、まあまあおすすめだと思いますよ店長。はい、じゃあいきます。はい、まずはインサートですね。リラード、光物はモーゼス・マローンパープルで、マイハッチ、いきなりモラントきましたよ。ベースもセンタリングいいですね。はい、デン、マジック・ジョンソンパープルで、ホローがコミングトン、ナン、いいですね。アイザイア・トーマス、ん、パープルのルーキーですね。お、セクドンボーヤ。まあ OK だよね。はい、そうパープルがあるからそんなにもまた光ってる。ジェイソン・キッド、そんなに遜色はないかなっていう気はしますけどね。お、ちょっと待って、レブロンじゃないの、光ってんでしょ、シルバーじゃないですか。おお、ファンタジースターズのレブロンのシルバー、これやばいね。いいっすね。はい、でパープルデロンライト、ドンちゃんも見ました。でこれがルーキーか、ルーキーのフォロだ、せーの、あ、カルバ、いいっすね。はい、お、ザイオンもベース来ました。すごいね、モラントもベース来ましたし、いやリテールこれ買いだと思います。まあまあ、まあ、わかんないです。結構買いだと思いますけどね。はい、ラングフォード。ビール、パープルですね。まあ、光もね、こうやってシルバーとパープルとあるでしょう。ちゃんと。ラビン。はい、リラード。ハッチンも来ました。すごいね。ステイン、
ステインパーブ、ホロ、ディーロード、はい、カルバーベース、ミドルトン、ニッコロさん、スプラッシュパープルおひげ、ジャレットアレン、うん、結構充実してますねやっぱりね。カリー、ウィンドラー、カワイ、ブルーノ、トニーパーカー、シャク、ギャフォードという感じですね。まあ、サイン出ませんでしたが、ザイオのベース、モラントのベース、カルバーのホロですよ、うん、ホビーで爆死するんだったらこっちの方がいいかもしれない。はい、じゃあ、次ね、動画を分けますんでここで一旦終わりにします。はい、ありがとうございました。